2018-07-2711-54ウェザーニュース台風12号は、28日、土曜日、昼頃には伊豆諸島に接近、その後は西寄りに進路を変。得て勢力を持ったまま関東や東海の沖を進み、紀伊半島を中心とした東海地方に暴風域を伴ったまま接近、上陸する見込みです。関東、東海は台風から離れていても要警戒台風が本州に近づいたとき、記事全文を読む。